みんなタバコ大好きだよね。でもね、ペリペリね、根元になればなるほど美味しいって感じるの。もう一回ですね。気持ちいい。ペリペリ、でもね、ペリペリ普通よりもクリューエンのが好き。だからペリペリ、クリューエンを大量にする装置を作ってみたいと思う。タバコ大量に入れてスクリュー吸うだけ。開けてくれ。上にしないとね。スクリューが溜まっていく。一気に夢の3本水。3倍の誤差。よし、行くぞー。あっちゅうね。使ってないな、マジで。じゃあ、吸っていくね。いただきます。うわ、届いた。いや、もう一回してみる。突き刺すこれ。良い子は真似しないでね。